そこでこのお弁当作りに関するトレンドのキーワードがありましてね、それが頑張らないっていう、一体どんなお弁当なんでしょうか。ここ数年の物価高でどうにか節約したい、働く人たちのランチでも手作り弁当が増えています。札幌市内の書店でもレシピ本がずらりと並びます。その中にお弁当作りのキーワードの数々が。楽ちん、ワンパターン、繰り返し。そう、今は頑張らないレシピ本が大ヒット。毎日の準備でレパートリーに困っている皆さん、必見です。頑張らない弁当作りの最新キーワードをご紹介します。まず一つ目は週末冷凍というものなんです。どんなお弁当かというと、わあ、お昼ご飯の時間だ。今日は鮭のバターソテー。お腹すいた。ずいぶんいいものいただ出てま。きますす。デスクがうるさ美いね。味しくできシマエナガた。好きでして。たくさん作ったから今日もお弁当持ってきました。いただきます。火曜日も鮭のバターソテはい。今日も美味しそうな焼き目だ。やっとお昼の時間だ。ー。もう鮭のこれでも助かるな。木曜日。いただきます一気に作ったらね。いやー、今週はちゃんと作り置きしておいたからお昼の準備が楽だった。心なしかその分体力もまだ金曜日だけど余ってる気がします。こんなに鮭食べるの油野さんが熊ぐらいですよ。そうですね。お分かりの通り、はい5日分を週末に作り置きにして冷凍するので、平日は手間いらずそうかそうか。なんです。でも確かにいいアイデアですね。はい。おかず一品とご飯1食200円から300円台でできると動画サイトで話題に。再生回数150万を超す大ヒットのレシピを生み出したのは管理栄養士のおすぎさん。言い方はおすぎさんでいいんですね。おすぎさんで合ってます。おすぎで。おすぎさんです。今日はよろしくお願いします。よろしくお願いいたします。毎日作るってなると手間になりますけど、ガッと作れるっていうのはすごくいいなと思うんですが、まとめて作るので食材がちょっと無駄になってしまったり使い切れずに腐らせて捨ててしまったみたいなことも起きにくいので、そういった意味でも食費のロスが少ないんじゃないかなと思います。今日おすぎさんに教えていただくお弁当というのはどういったものなんでしょうか。今日は鮭のバターソテーとポークチャップの2種類作っていきたいと思います。まずは鮭のバターソテー。鮭の切り身にお好みの葉物野菜やきのこをご用意ください。今回はほうれん草1束とエリンギ1パックを使いました。鮭って最近高いと思うので、ここで一つ節約ポイントとして半分を厚揚げに置き換えて今回は作っていきたいと思います。ほうれん草やエリンギは5センチの長さに、エリンギは普段の調理よりも厚めに切るのがおすすめです。気持ち熱いぐらいの方が食感が残って美味しいので。そうなんですね。冷凍してまた再度温めた時にもしっかり厚みがあった方が食感も楽しめる。ここでポイント。鮭や厚揚げは一口大より少し大きめに切るんです。焼くと少し縮みやすいっていうのと、あと炒めてる間に崩れやすいので小さすぎると。なのでちょっと大きめにしておくと調理が楽になると思います。塩で下味をつけたらさらにポイント。片栗粉をまぶしていただきたいと思います。片栗粉には保水性、水を保ってくれる効果があるので、焼いたりあと再加熱をしたりしても水分が外に逃げにくいんですね。なので鮭がふっくらジューシー美味しく仕上がります。あとはサラダ油を敷いたフライパンで炒めるだけ。鮭と厚揚げは焼き目がつくほどしっかりと火を通し、野菜やきのこは軽く蒸し焼き程度にしましょう。これは美味しそうですね。火を通しすぎてしまうとその水分が出てきてべちゃっとしてしまいがちなので、特に冷凍して再加熱をするっていう工程も考えると、普段食べるより少し固めぐらいに仕上げておくのが美味しく作るポイントなんですよね。あ、そうなんですね。
仕上げにバターを入れて塩コショウで味を整えれば完成です。これですごい。 5日分もう完成ということですか？はい、完璧です。ありがとうございます。栄養や塩分量も考えられたレシピ。あとはご飯にのせて冷凍し、食べる時に解凍すれば OK というお弁当なんです。ソテーしたものをそのまま冷凍したっていいんですよね。またケチャップと中濃ソースで味付けしたポークチャップはがっつり食べたい方に大人気。通常とんかつ用など厚めのお肉を使いますが、節約しつつも食べ応えのある細切れでボリュームを出します。作り方は通常と同じですが、こちらも水分を保つためお肉に片栗粉をまぶして炒めます。あとは調味料で味を整えるだけなのでお手軽です。ソースとケチャップのこの濃厚なコクがまたいいですね。早く白米を食べたくなっちゃいます。美味しい味付けでした。で、お弁当の盛り付けに使うのは 500ml 前後の保存容器。加熱ムラをなくすため茶碗1杯分のご飯をふんわり詰めます。びっしりこういかない方がいいんだ。はい。そして出来上がったお弁当は粗熱を取ってから冷凍庫に入れましょう。これからの時期暑くなるので移動中の保冷もお忘れなく。さあ、ここまでにこんなことが気になった方もいらっしゃるのではないでしょうか。いや、まあね、確かに。一気に作りますからね。心配になりますよね。そこはもちろんやっぱ個人の感覚っていうのも大きいところなので、飽きない方もいればやっぱりちょっと飽きてしまうっていう方もいらっしゃると思います。作ってから2週間ぐらいは美味しく保存できるんですね。何種類か冷凍ストックをしておけば気分でこう食べたいお弁当を選ぶこともできるので、もし余力がある方はそういった工夫をされてもいいんじゃないかなと思います。またメインがずっと同じでもサイドにつくものが変わってくると結構それだけでも食事の楽しみって増えてくると思います。例えば私がよくやっているものでいくと、カットフルーツをデザートにつけたりだとか、あとちょっと野菜が少なめのお弁当の時は手軽に野菜ジュースと一緒に食べるようなことも工夫してますね。そこはもう知恵の使いようっていうね。はい、味変をしたり、節約のためにといっても頑張らなくていい究極のお弁当、ぜひ試してみてください。お手頃なお弁当おかずといえば冷凍食品。しかしこの冷凍食品にも値上がりの波が。そこで注目されるのが最新キーワード2つ目、練り物を使ったおかずです。カニカマを、卵といり卵に色合いで、ちくわですと半分に切って空洞のところにちょっとハンバーグのネタみたいなのを入れてしそで巻いて焼く。子供が好きなのはちくわチーズフライとかはんぺんチーズフライとか。美味しいです。ちくわの磯辺揚げが、息子の大好物です。安くて使いやすいとは思うんですけど、なかなかレパートリーが増えないのが現実です。ちくわやはんぺん、カニカマ、かまぼこなど数々の大ヒット商品を生み出してきた国内シェアナンバー1の気分食品。去年末に発売されたレシピ本制作に携わった社員の奥津真美さんにアイディアを教えていただきました。引き出しを増やしていきたいなと思いますので教えてください。よろしくお願いいたします。手始めに作るのは初心者でも簡単に作れるハートのちくわ。あら、可愛いのができちゃうんだ。ハート、ちくわでハートが作れるんですか？お弁当を少し華やかにしていきたいと思います。お弁当を開けてハートが入ってたら、嬉しいですね。嬉しいです。それぞれ縦4等分にしたちくわ、チーズ、ハムを重ね、中心に向かって折り込みます。そして形を作っていって最後にピックを刺すと、どうですか？だんだんとこの形、ハートになってきましたよね。I love you になってきましたよ。そうなんです。これなら初心者の私でもということで挑戦したんですが、が裏返しますね。難しいね。くるりーん。
どうでしょう。ちょっと若干ハートですけど、先生のとは若干というかだいぶ違いはありますね。簡単なんですよ皆さん。ちょっとハートブレイクだったね。でも安心してください。2回目以降は綺麗に作れましたので、皆さん簡単に作れます。そして余ったちくわでもう一品。とろけるチーズをちくわに入れて、お好みでカレー粉とマヨネーズを絡めるだけ。これまたあっという間にできちゃうんです。これ美味しそうだな。食べる直前にレンジで加熱をすればチーズがとろけてより美味しくなります。いいですか？カレーとマヨのコクがちくわによく絡んでます。中からチーズがもうとろーんって出てくるのが嬉しいですね。美味しいです。あー、これはお弁当に、入れたい。さらにヘルシーなメインおかずとなる一品、はんぺんバーグも。お肉だけで作るとちょっと硬くなりやすいものも、味がまたはんぺんが入ることでふわふわふっくらするのでかさ増しにもなりますし、確かに物価高のこの時代にありがたい。今日はビニール袋に入れていきたいと思います。洗い物を減らしていきたいと思います。極限まで、はいありがたい。材料を切る必要はありません。ビニール袋で種となる食材と調味料を合わせるだけなんでビす。ニール袋本当便利ね。ありがたい。色合いもまた春らしくていいですね。綺麗ですよね。具材は何でもお好きなものを入れてもらえれば、はい。ツナの缶詰とかあー、もいいですし、鮭フレークなんかもいいですね。美味しそう。彩りもいいじゃないですか。はい、春らしいですよね。で両面に焼き目がつくのも1、2分と短時間。わあ、いい。ねこれおお、美味しそう。いい映像撮った。調理済みの具材を使っているので忙しい朝の調理にもぴったりです。今日はスタジオに用意しました。福永さん、食べてみてください。いいですか、ありがとうございます。いや、これも間違いなく美味しいんじゃないですか。で、これはもうお弁当用にもあらかじめ作っといたんですもんね。だから熱々じゃないですよね。そうです。今朝作ったものです。いただきます。お肉ではなくてはんぺんで作った。はい。食感もぜひ。表面カリッとしてるんですけど、中は本当にやっぱり練り物だからふわふわでちょっととろけるぐらいの。時間が経っててもふわふわなんですね。ああ、ほんでこれ枝豆とかいいアクセントになって。食感の違いも。これいい。美味しいです。お弁当に入れても時間が経っても硬くならないので、ふわふわ食感を長く楽しめるのもいいなと思います。お弁当メイン本当に普段の食卓にもいいんじゃないですかこれ。美味しい美味しい。さあ、そして頑張らない弁当の最新キーワード3つ目は折りたたみです。おかずもご飯もバランスよく簡単に食べられるこんなアイディアがあるんです。それが今 SNS で話題の折りたたみおにぎり。札幌在住3人のママさんに作り方を見ていただきました。新しいおにぎり出たな。海苔がお皿みたい。確かに名前を。あ、すごい。見て。すごい。10年ほど前、主婦の間で話題となった具材とご飯を海苔で包んだおにぎらず。実は今、韓国でおかずを挟み込むおにぎりとして話題に。これを受けて日本で再び人気になっているんです。そこで親子でチャレンジ。クッキングスタート。海苔は4つの部屋を作ると考えて、下半分の中央に切り込みを入れます。ご飯は韓国の海苔巻きに似せて塩やごま油で風味付けしたら右の2マスにのせます。そして具材は梅干しや鮭など定番にとどまりません。カレーとか八宝菜、前の日の夕飯の残り物とかも実際に入れて作っていただけるんです。面白い。カレーさっきのカレーよかった。カレーお好きなんですか？カレー好きですね。そうなんですね。好きです。上手に乗せてる。二つに乗せるのね。卵ここに乗せる？いい？今も取って。タンパク質多めの。タンパク質ね。あ、これ丸ごと1個いくのこれ。はい。何入れますか？
どれ？チーズ。まずチーズ。だ。人参にしようかな。みんな入れてない。食べる？偉いね。普段からお野菜も結構食べられるんですか？いや、食べれるものと食べれないものが。でも偉い、ちゃんと。じゃあ一緒に。じゃあ選ばれなかった八宝菜。さあママさんたちのおにぎりにも具材をたっぷり乗せていきます。こういうのも入れていいんですね。ちょっと頭使うのかこれ。そうなんです。左下の海苔、仕切りの役割なので具材を乗せません。そしてご覧の順に海苔を折りたたんでいきます。卵大丈夫かな。で、見てて、しーちゃん。みんな見てて、みんな。おお、上手上手。右側に。そう。おお、いけるいける。なんか畳んでるのも楽しいんじゃない。お子さんも上手にやってらっしゃいました。おお、いったよ。できた具材がこぼれないように食品用ラップに包んで半分に切れば。面白かった。よく考えるな。卵いった。綺麗に。これいい。誰が考えたのこれ。みんなそれぞれの個性が出てる。せーの。いただきます。どういうか。どうですか。美味しい。美味しいですか。はい。普段星野さんお野菜はそんなに。そうですね。食べないんですけど、今日は美味しいみたいです。もぐもぐ食べてるね。混ざってるけどそれぞれの味もちゃんとするというか、なんか海苔で仕切られてるからかもしれないですけど、余り物でできるし、簡単に作れそうですよね、家でも。本当ですよね。もう早速明日から作ってみたくなりました。さあ頑張らなくても作ることができるレシピの数々いかがでしたか？残り物をお弁当箱に詰めるってのありますけど、残り物を海苔で折りたたむっていうね、新しいやり方もありましたね。しかも時間がある時に未来の自分を助けるつもりでやってみるっていうのもまず考えるのが大変なんですよね。なのでこういったアイデアを教えていただけるとやってみたいなと思いました。まさに今日習ったものをもうすでに私自宅で2回くらいカレーマヨとか作ったので、本当に頑張らなくても作れますから、皆さんもぜひどさんこ動画プラスにレシピも載ってますから作ってみてください。作る大変さを考えたら5日間ぐらい同じメニューでもいいんじゃないっていうところもあるしね。醤油かけたりで味変も。そうですよね。どうぞご参考になさってください。